読売ジャイアンツ育成から這い上がって一時はレギュラーを獲得した松原聖弥選手の現在の状態を見ていきます。松原選手は育成から入って2021年にブレイクして亀井さんの背番号9を引き継ぎました。2021年は打率が2割7分4厘、ホームラン12本、15盗塁、出塁率3割3分3厘、OPS が 0.756、守備でも外野の守備で素晴らしいプレーを連発して、守備指標もかなり高い数値を残しました。しかし2022年には50試合の出場で打率が1割1分3厘と急降下してしまいまして、背番号9、亀井さんから受け継いだ番号もすぐに剥奪となってしまいました。契約更改では、気持ちを新たにしてアグレッシブに行きたいというふうに話しました。そんな松原選手の現在の2軍の状態がちょっとやばいと、こちらを見ていきます。松原選手は現在2軍で昇格を目指して奮闘している状態です。2軍でのトータルの数字を見ると、打率が2割5分、ホームランなし、2盗塁、出塁率3割7分8厘、 OPS が 0.702 ということですね。1軍での過去の数字よりも現在の2軍での数字の方が低いという状態になってしまっています。今シーズンも1軍に昇格はあったんですけれども、トータルで見ると5打席でヒットなく2軍へ降格ということになってしまいました。現在はファンからトレード要員として名前が上がってくることも多くなってしまっていて、崖っぷちの状態になっています。では松原選手はなぜ急に活躍できなくなってしまったのか、その要因を見ていきます。亀井善之さんが引退の時に松原選手にこのようにコメントしています。あんたは天才だからもうちょっとだけ頭使っていけよというふうに話しているわけですね。そして2022年のオフに亀井コーチは改めてこのようにコメントしています。頭を使わず反応だけでやってきた野球、やっているんですよって言ってるけれども本気じゃない、こういったコメントになっているわけですね。つまり松原選手は野球センスは抜群で、1年そのセンスだけでバッと大きく活躍ができたと。しかし相手ピッチャーとかも研究するようになってきて、松原選手の弱点も露呈してきて、そういった中でさらに上を行くように頭を使ってもう一回新しく松原選手はスタートしていかなければいけないということですね。そのもう一つ上のステップに行くために頭を使っていくと、ここに注目していきたいと思います。以上です。